球目を打っていきますがライトフライ。セカンドランナーは低めを落としました。空振り三振。最後は低めのフォークボール。インコース詰まった。サードフライ。というかなんていうんでしょうね、この盛り上げる感じが、うん、いい角度では上がりましたが伸びはありません。ライトフライ、はい、苦しむ中で、うん、ここは最後振らされました。三振2つ目西野、うん、ここは詰まってきました。連続三振、ね、うん、詰まってきました。見逃し三振。前の回から3者連続三振、乗ってきました西野です。ですからバファローズ先発さあ3番の太田詰まっています。ファーストファールフライ。サードの森軸、セカンドゴロ、ピンチしのいだ西野。一塁詰まった。ショート友杉引っ掛けた。セカンドゴロ藤岡から友杉渡って一塁へ。一塁はセーフになりました。高め要求詰まった。ライトフライ。このインコース打った。センターの前高部屋取った。二塁送球、うん、入っていません、入っていません。少し送球それました。初球打ったセンターへ。これもセンター高部の元へ。足が止まった。スリーアウト。引っ掛けたサードゴロ遠投になるがタッチしてアウトになりました。中に入ってきたセンターへ。ただ高部の守備範囲。100球目引っ掛けたセカンドゴロ藤岡一塁に送ってスリーアウト。この回もランナー出しましたがバファローズ無得点。西野が100球を超えながら力投、そして勝負どころしっかり抑えています。0対0です。